皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中修司です。皆さんね、今回の動画はもうズバリもう対居飛車穴熊ですね。もうガチガチのもうビッグ4と呼ばれてガチガチの穴熊に組まれてしまったので、その穴熊にねいかに対抗していったのか、考え方、局面の考え方ですね、そういったあたりを中心に大盤で解説していきますので、ぜひぜひ最後まで穴熊対策お困りの方は最後までご覧ください。はい、ではね早速対局の振り返っていきましょう。本局ね私が後手番ですので上からですね、将棋をずっと対局編とは前後というか上下逆になってますのでね、その辺ご注意ください。先手7六歩8四歩2六歩4四歩でね、私は振り飛車を目指しました。で4八銀3二飛車とで、2五歩3三角で、6八玉6二玉7八玉7二玉とね、この7二玉では7二銀7一玉というね駒組みもあるところですね。この辺細かいところでどちらもあるところです。7二玉に対して、5八金右と上がりまして、4二銀と上がりました。ここが先手の分岐点でして、急戦ね大策を考える、急戦策もあるところですが、実戦は7七角と上がりまして、いわゆる持久戦ですね。王様を固めて指すという指し方です。で7角に対して私は8八玉8二玉ですね。前手が8八玉で7二銀と、振り飛車側も9二香と上がってね穴熊を目指す手も当然考えられるところですね。本局私は7二銀と美濃囲いで戦うことを明示しました。で先手は9八香とね、先手も7八銀があるところですが、先手は居飛車穴熊を選択しました。そして、4三銀9九玉と、先手はねこう黙々と穴熊を、9八香と上がった以上は穴熊を作っていきます。で振り飛車側は、先手がこう穴熊を作ってる最中はね、比較的もう美濃囲いができてますから、自由な駒組みができるというところで、いろんな指し方があるところなんですけど、本局は3五歩と突いて石田流というね振り飛車の理想形を目指していきました。他の手では例えば5四銀と出て、銀で6五銀とかね、揺さぶりをかけるような手もあったかなと思います。本局は3五歩とで先手は8八銀で、5一角とね引きまして、次にね3六と動く含みがありますので、先手は2六飛車と、これも受けの形ですね。飛車の動きで3六を受けました。そして3四飛車1六歩1四歩で7九金で3三桂ですね。この形が石田流と呼ばれる形で、非常にね理想形と石田流、増田式石田流と言われる形、非常にね理想形と言われる形ですね。左桂がさばけやすい飛車の力で、2四歩を防いでいるというのが一つポイントになります。で3三桂に対して先手は6八金とね、どんどん固めていきますね。で、9四歩で、7八金に5二金と左と上がりました。先頭でもね美濃囲いを完成させました。で5六歩6四歩5七銀と、先手は穴熊が完成したので、いよいよ攻めの銀ね、を繰り出してきましたね。でこの5七銀の形が一つポイントでして、この銀のね動きはよく注意した方がいいですね。というのもここでのんびりね6三金と上がりますと、6八角と引かれて、例えばのんびり7四歩とね高めの囲いを作っていくとね、4六銀と出られてね、これ困っちゃうんですよね。こう3五の地点、石田流のねすごく後継がこの3五の地点の歩がね角と銀で狙われると受けにくいんですよね。受けにくいというか、こうなってしまうと受からなくなってしまいます。ですので本局ね5七銀に対して私は5四歩と突きまして、6八角に6二角とね、この2手がねさりげないですけど大事なところで、これでもよし4六銀と出てくれば4五歩と突くと、こうぴったりね角の力で3五の地点が受かるという仕組みになっております。3五銀と出れないですが、これで触らせればね問題ないということですね。ですので先手もね4六銀と出ても攻めきれないということで、実戦は、6六銀とねこちら側に、使ってきました。で4五歩と私は角道を通して戦います。で4五に対して、7七銀とね、ただここまで組まれるとね硬いですね。私も今回久しぶりにこう何ですか穴熊と対戦しましたけど、やはりこうねガチガチ、ただでさえ硬い穴熊にさらにこの銀がくっついてるということでね、
見た目でちょっと慣れてしまいそうですけれどもね、ただ、先手もねいいとこばかりじゃなくて攻撃力がねやはり攻めの銀が守りにいってることで攻撃力が不足しているというのが、先手としてもね課題になってきます。で、7七銀に対して6三金と高めの囲いですね。で1七香、この香車がね微妙でしたね。上がんないで指す手もあったかなと思います。はい、手待ちにちょっと近いようなところのね意味のある手だと思うんですけどね。で7四歩とつきまして、先手もねもう完成、穴熊一つの完成なので、動く手があれば動いていきたい、後手陣をね攻撃する手があれば動いていきたいんですけど、やはり、繰り返しなんですけど銀がね守備に行っているので、ぶつけるところがね単純に難しいですね。例えば一つ4六歩みたいなのでも考えられるんですけれども、4六には4四銀と対抗されて、例えば4五歩に同銀となるとちょっとね動ききれないですよね。むしろ逆に後手に3六歩と突かれると角でね飛車をいじめられて抑え込まれてしまいそうですね。例えば歩打つとかね、先手の銀がこういうところにいれば4六銀とねバタラですけど、こういう形になればね攻撃になるんですけど、やっぱり丸々銀1枚ね守備にいってるのでね、なかなか攻撃が難しいということで、実戦はここで8六歩とね突きまして、さらにね陣形を充実させながら戦機を待つという考え方ですね。はい、で8六歩に対して5二銀、これ4四銀という形はありますけどね、より私の方もね王様を固めてね待機しました。で、9六歩で8四歩に8七銀とね、さあここですね。ここで本局で私がね、意を決して動いたんですけれども、こうね先手の形が8七銀と上がって、これ先手の番ならもう 100%120% 次8八金上がるなんですよね。でこれになると皆さんこれね、ご存知かもしれませんが、ビッグ4と呼ばれる将棋界最強の囲いと言われるね、もう囲いが完成するわけですね。でこの囲いがなぜ最強かというと、金銀4枚で囲ってるとそうなんですけど、穴熊っていうのは端攻めが弱点とね常々言われてるんですけども、端面も銀2枚並んでることで上部も完璧に硬い、でここからの攻めも強いということでね、これ8八金って上がられてしまうともう先手の形が完成してしまうということで、私の方はね、もう一手指すしたら7三桂ぐらいですかね。これぐらい指せば陣形が完成するんですけど、これでも十分硬いということで、先手陣が完成する一手前、もうここが最後のチャンスと見てね動きました。ただ待機7三桂と上がって金上がって、何かね待機、例えば1二香とかね待機して、じゃあ先手の方硬いですけどどう攻めてきますかっていう指し方も有力です。これはただ後手としてもよくて千日手みたいになっちゃうんですよね。このタイミングで攻めなければこのタイミングの8八金上がる時に攻めた方がいいなんていう理屈がなかなか出てこないので、ですので勝負するとすればこのタイミングということでね、千日手ありきのね待機策よりはということで3六歩でね開戦しました。このガチガチの穴熊に対してね攻めていくっていうのは勇気がいるんですけどね。で角で飛車取りなので先手は同飛車同飛車同歩とね、ここまでは一本道ですね。で飛車を手にしましてね、で2五桂とね桂馬を飛びました私は。で飛車歩と持ち合って先手は2一飛車とね、これは自然でしょう。で2一飛車に対して2七飛車と打ちまして、1一飛車成2九飛車成とね、駒の平合いですよね。で先手は香車、後手は桂馬を取ったんですけど、ここでね私の方の主張としましては、桂香を取ってるイメージですけどね、この桂馬ね先手は香車を取ったんですけど、板桂馬が逃げてるんですね、振り飛車からね。これがねミソでして、この桂馬で香車を取れる、後手は桂と香が、駒台に上がることが確実で、先手はもう香車以外の駒がね取れないということで、桂馬1枚、振り飛車が得します。ですからその部分が私の方としては大きなメリットです。ただ居飛車穴熊側としては桂馬は1枚逃げられてしまいますけど、何より硬いというのがメリットで、形勢的には難しいところですね。桂馬1枚損しててももう何ていうんですかね、どんどん攻めることさえできれば穴熊の硬さが生きるのでね。で本局ここで3五角と出たんですけど、この手がちょっとね危険な手だったかもしれないですね。ここでは何はともあれ8八金とね8八金上がるともう最強の囲いをね完成させておけば難しい勝負でしたね。私はおそらく推定1七角成とかね香車を取る感じなんですけど、ここで例えば先手も1三角成とね馬を作っとく手や、あるいはもしねやりたいのであればこれぶつけるような手もあるかもしれないですね。ちょっとねいずれにしろここで金をね一回何はともあれ、8八金上がるとね上がっておきたかったような、気がします。実戦は3五角と出て、これもねやってみたい手なんですよね。角をさばきまして、同角同歩とね
基本的には先手は王様が硬いので駒台の駒をね攻め駒を充実させて攻めを見たいってところなんですけど、ここでね、私の方の目が光りましたね。目が光ったというのもこう1七桂成と取ればすごく普通です。これは普通でまず先手の番になるんですけれども、ここで4四角というのがね実は狙いの一手でして、これ竜取りなんでね、竜を本局1四竜とね逃げたんですが、ここでね3五角という指し方もあるんですけど、ここでもね思い切ってこれですね、これをもう7七角とバッサリいったのがね、強襲ですね。まさに強襲、もういきなり攻めてきた感じなんですけど、先手からすると。でこれがね実は先手陣の不備をついてまして、金が上がってればねこれ同金上がるとか取っておけばそんなにね厳しい手ないんですけど、金が下なので同金で取ると金取られてねもう崩壊しちゃうんですね。なので当然同桂で取るしかないんですが、桂馬が飛んだことでね穴熊のね囲いが一気に弱体化したんですね。で6八銀と一気呵成の攻めですね。でこれはね手筋の攻めでして、同金上がるとは竜が効いてるんで取れないですね。で同金寄るですと8九竜と取って合駒する一手に8八金とですね、まさかの穴熊が一気の詰みということでね、これが一番後手の理想です。実戦は6八銀に対してしかも角角香というね受け駒として、適してない駒を多く持ってますから、本家は8九金とねかわしたんですが、7七銀成とね取りまして同金に6五桂とね打ちまして、金取りをね逃げたんですが、さらに7七桂打ちとね、どうですかねこの一気呵成感ね。で7七桂打ちで次ね8九桂成がありますから、7九金と寄れば6九桂成でやって、同金ですと同竜ですし、8九金にまた香車を取っといて、この手がねめちゃめちゃ大きいんです。本局も出てくるんですけど、香車を拾えると。で次に7七香と打って、例えばこういうようなイメージですね。もうワッシュワッシュと攻めていけるということで、ということで実戦はここで7九香とね受けたんですが、金を剥がしまして同玉に7七金とね、どうですかね。ちょっと今時間にしてあっという間に進んだんですけど、4四角と打ったところから一気にどうですか雰囲気がね変わったんではないかなと。先ほどまでめちゃめちゃ硬かった穴熊はもうなんていうかね、一人だけ終盤戦、後手の高めは堂々としてますよね。ですので一気に体が入れ替わったようなね感覚で皆さんお分かりいただけると思うんですよね。竜がしかも引かされてるんでね、先手は竜の利きのプレッシャーすら与えられない状況なので受け一方に立たされてますね。ただここでね3三角打ったのは、非常に粘り強いね攻守でしたね。これ同金同桂成と進んでてればねあっという間押し切れたと思うんですけど、馬の力を使って受けようということで、この手はね相手の方の力を示した素晴らしい手だったと思います。実際は7八金と取りまして、同銀に6八金とねベタッと打ちまして、この地点を狙いましてね、先手は8八銀と受けるしかないですけれども、ここまで利かしておいて1七桂成とね、この手があるのが胸を張ってね強襲した狙いなんですね。どっか困った時に燃料補給でね香車が取れると。で私の方が硬いと。で先手もねこうやられてみると補強ができないですよね。もう駒を打つスペースがないので、でといってこの王様を攻めるのは非常に角金桂と思ってるんですけど難しいので、実際は6六角成とね受けにはありましたね。でこういう時にどう攻めるかで、私もね長考になったんですけれども、なんとしてもこの馬ですよね。この馬がもちろん王様を詰ましたいのはそうなんですけど、この馬を剥がすことでこの王様をね捕まえる近道になります。ですので7八金と銀を取りまして同玉と王様をねまず引っ張り出しまして、ここで5七銀と馬を狙いました。馬が8四馬でしたら8三香と打てば馬が逮捕できます。で同馬でしたら同桂成でもちろんいいですしね。で実際は4四馬と馬が逃げたんですけども、5三銀とあくまでも追っかけまして、同馬と切られるのはね同金と取っておけばまだ大丈夫ですからね。で先手は3三馬と逃げたんですけれども、ここでね4六歩と一球緩めてね、これでちょっとね説明が難しいんですが、王様が安全なのでね、一気に攻める手があればいいんですけれども、4六歩とついてもちろんもう1枚と金がね4七歩成となれば攻めが切れなくなりますし、同歩ですと4四歩と打つことで一気に馬の利きがね無力化できるという狙いであります。実戦は4六歩に1一竜と攻め合いを目指したんですけれども、こ
こに竜が来たことでね別の攻め筋が発生しました。7七香と打ち込みまして、これをね王様が逃げれば香車を取って攻めが続きます。ですので同銀と先手は取ったんですが、同桂成と取りまして、これを同玉ですと7九竜で攻めが決まるので、同馬とね馬の利きを生かして受けてくるんですが、この時に6八銀打ちとねガリガリと攻める手がね成立しました。これでね馬が、8八銀合のところに逃げますと7九竜とね香車が取れますので、逃げるですね、8八馬と逃げるのも7九銀ならずと攻めて、同馬に7七香と打てば攻めが続きますね。ですので実戦は6八銀打ちに同馬とね取ったんですが、同銀成とうずさかった馬を、強力だった馬を強引に取ってしまいまして、でここで決め手がありましたね。王様1枚になりましてね、4七歩成でも十分なんですけれども、8八角とね、これがね痛烈な一手でしたね。香取りじゃないんですね、これね。よく見てください。これ角こっち利いてるんですね。これです、これね。この香車を取られることは許せないですけど、この竜取られてね、例えば1一角成とかなっちゃうと、もう王様これは前後馬というかね厳しい状況になりますよね。これ8八角が決め手になりましたね。これでもう両方受ける手、攻めのね希望を失うか、守りでね捨てられてしまうかというね、どちらも許せない先手としては状況ですので、先手は実戦はね6一竜と、これはちょっと形作りですかね。竜を切りました。でこの時に7九角成と、先に王手が先手ですから王手で香車を取りまして、7五7七玉と逃げた手に対して6一銀と、竜をね悠々と取り返して、この局面で、先手の方の投了となりました。以下はですね、詰んではいないですね、先手様ね、詰んではないんですが、これだけの持ち駒を持っていても後手玉に詰みはありません。攻めのねきっかけがないですからね。で守りがねもう王様1枚しかいないので受けがないんですね。こんだけ持っていてもいっぺんに打てないですからね。例えば7八金とね受けても同馬と取って同玉に複数攻め筋ありますけれども、一例を挙げれば7九飛車と打って王様を逃げて、金を打って王様を逃げて、例えば飛車を成るとかね、これはあくまで一例ですけどやっておけば、すごい持ってますけどこれね取っかかりがないですから、これでも、攻め手に希望がないということでね、受けもなく攻めもないということで投了もやむを得ないです。はい、皆さんいかがだったでしょうか。今回はね振り飛車の天敵居飛車穴熊攻略ということで、振り飛車党の方はね居飛車穴熊の硬さに泣かされてる方もね多いんではないかなと思います。私は居飛車党なんでどちらかというと居飛車穴熊を採用する側なんですけれども、やはり今回ね改めて振り飛車を使ってみてね、居飛車穴熊って硬いなと、改めて痛感した次第でございます。ただねどんな囲いであってもどんな作戦であっても弱点っていうのは存在しますので、穴熊の完成直前で攻めるとか弱点がありますので、そこら辺をねついていく指し方をぜひぜひ繰り返し見ていただいてね、皆様の穴熊攻略の参考になればなと思っております。この動画が良かったなという方はグッドボタンを、チャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた、さようなら。